これは、何のテクノロジー？すごすぎる。このみるみる滲んでいく感じがいいですね。うわ、ガラリと雰囲気が変わりましたね。皆さんどうもこんにちは、たいのすけです。早速ですが、お絵かきアプリのフレスコ、水彩ブラシがすごいんです。今回は Adobe フレスコの水彩ブラシの使い方、そしてそのテクニックを使った絵の描き方を紹介します。水彩ブラシの使い方では簡単な秋のモチーフを描きます。そして今回描き方を紹介する絵がこちら。ワンちゃんを描きました。水彩タッチを取り入れてリアルな絵画風に仕上げました。早速ワンちゃんを描くところが見たいという方はチャプターで飛んでくださいね。それではスタート。もみじを塗ってみます。今は背景、もみじの白い背景、そして線画に分かれています。この白い背景の上にレイヤーを追加。それをクリッピングします。これで白い範囲からはみ出ない。早速水彩ブラシで塗ってみましょう。どうですか？すごいですよね。色が滲んで混じり合っていくんです。これは何のテクノロジー？すごすぎる。その水彩ブラシはここ。ライブブラシの水彩から選びます。いくつかのブラシがありますね。ここで水分量の調整ができます。少なくするとあまりにじまずに混じり合わない。多くするとどんどん滲んで混じり合うという感じですね。ここで色の透明度を調整します。そしてこれ、タッチショートカットと言います。ここを指で押しながら画面を塗ると透明な水だけを塗ることができます。見えてないけど今水のみを塗っています。その上から色をかけるとこんな感じで滲みながら広がります。水彩画でありますよね。最初に紙に水を含ませてから塗る方法。あれですね。しかしすごい。ということで皆さんもぜひ試してくださいね。この後に紹介するワンちゃんの絵でもこの水彩タッチを一部取り入れています。引き続き最後までご覧ください。ではワンちゃんを描きます。これが素材写真。なるべく形を正確に撮るためにグリッドを置いています。下書きから描いています。ブラシは鉛筆。顔の形を撮るだけでなく、色の変わり目も描いています。ではこのまま線画まで描き上げます。高速再生でどうぞ。次に下塗りです。顔のベースを塗ったら背景を塗ります。背景と用紙の端に水彩で滲んだ感じを出したかったんです。そうすることで水彩画風になって絵に軽い感じが出るのかなと思ったんですね。このみるみる滲んでいく感じがいいですね。こういったタッチをデジタルで描ける。レイヤーを分けて描けるし、修正、やり直しも自由。消しゴムで消すこともできる。すごい時代です。フレスコやばい。これ無料ですからね。顔の明暗を塗っていきます。この辺からブラシはマーカーを使っています。水彩で塗った後にマーカーで塗る。いろいろな種類のペンやブラシを簡単に組み合わせて描ける。こういうところもデジタルのいいところですね。では細かく描き込んでいきます。ブラシは鉛筆。まずは目から描いていきます。一番重要なポイントを最初に書き上げて、書き込みの密度を決めています。書き込めば書き込むほど絵は重厚になってリアルになります。でも書き込みすぎてもあまり意味はないんですね。人の目はある一定の解像度になるとそれ以上は
認識しづらくなります。書き込みすぎず、でも重厚でリアルに見える。私は最初にそのポイントを見極めて書くようにしています。書き込みすぎは単純に時間がかかりますしね。ではひたすら毛並みと向き合います。注意したポイントは毛の長さです。レトリバーの顔の毛はあまり長くなく少し硬いです。なるべく同じ太さと長さで毛並みを描くようにしました。昔レトリバーを撫でた感触を思い出していました。毛は短くてちょっと硬いけどサラサラでツルツル。そんな風になれって思いながら描いています。今回の絵の描き方はグリザイユ画法です。まずは白黒で明暗と立体感を描く。その後色をさっと塗るという画法です。ものすごく効率が良くて時間短縮になる描き方です。以前この猫ちゃんの動画で描き方を具体的に紹介しました。詳しくは猫ちゃんの動画をご覧ください。この動画のエンディングと概要欄にリンクを載せておきます。ではまず一色塗ってみます。うわ、ガラリと雰囲気が変わりましたね。この一気に絵が変わる瞬間がこの描き方の魅力ですね。このグリザイユ画法は色塗りにほとんど時間がかからないんです。白黒の時点で明暗と立体感が出ているので、あとは軽く色をのせるだけ。私はこのグリザイユを覚えてから動物のリアルな絵を描けるようになりました。動物など毛が多いモチーフはこの描き方がぴったりとハマるんですね。皆さんも動物を描くときはグリザイユを試してみてください。時間もあまりかからないしおすすめですよ。仕上げ用に新しいレイヤーを追加して明るい色の毛など細かな書き込みをしています。背景の白黒水彩タッチにも水彩ブラシで色を追加ということで絵ができました。今回はフレスコの大きな特徴、水彩ブラシを紹介しました。私は普段から写真のようにリアルな絵を描きます。今回は水彩タッチを入れることで水彩画風に仕上げ、少し絵に軽さを出してみました。こんなタッチがデジタルで作り出せる。すごい時代がやってきました。絵の表現の幅がすごく広がりますね。いつも温かいコメントありがとうございます。もしこの動画が面白かったら高評価ボタンをポチッと押してくださいね。そしてチャンネル登録もよろしくお願いします。それでは最後までご視聴ありがとうございました。